婚は勢いで決める派ですか？前回の投稿でこんなコメントをもらいました。正直このコメント見てちょっと救われました。結婚ってちゃんと準備して完璧な状態でするものだと思ってた。でも実際は勢いで決める人もいるし、予定外から始まる人もいる。それでもその人ならいいって思えるかどうかが一つの基準なのかもしれない。ただ決めきれないまま黙ってるんじゃなくて、不安なままでも向き合うことが大事なのかなって。結婚の正解はわからないけど一人で抱え込むのは違う気がする。みんなは結婚って勢いはですか？それとも準備派ですか？意見聞かせて